ではね。今日は雨ですか、それとも晴れですかね。後で黒豆とパスタをね食べて、お土産にね豆買ってね帰りたいと思いますけど、それでは日々をね歌ってさっさと歌いたいと思いますね。すごいね、なんか雨が降りそうな風がね僕を吹き抜けできましてね。早くしなきゃやばい、一番だけにしよう。今日もまたいつものコンビニ、朝6時甘さ控えめの缶コーヒー買って、食べ飽きたサンドイッチ、タイマーな店員の態度に苛立ちを覚えていても、自分だって会社で同じようなもんだろう。こんなはずじゃなかったとか、こんなちっぽけな男でないとか、現実を受け入れることから始まるさ。一体どれほどの人がどれほど幸せなんだと心から言えるだろうか。みんな何かを抱え、何かを押し殺して、明日に備え生きてるのさ。願いはほとんどないくらい、oh yeah。彼女からのメール、極端な絵文字の少なさに、ぼやいたって嘆いたってなんか妙にへこんじゃって、愛されたいばかりでいるうちは、自分がどれほど愚かなことに気づくわけがないよ。足りないものばかりに敏感なんだから、恋愛というカテゴリーから人生を学べたはずだろ。いくつものターニングポイントを、ただ僕は一体どうすればいいのか、この苛立つ日々の脱出方法を誰か教えておくれよ。実は簡単なことで、愛しき自分のことをひとまず横に置いてみよう。そうすれば何かが見えてくるもんだよ。幸せなんだと心から言えるだろうか。みんな何かを抱え、何かを押し殺して、明日に備え生きてるのさ。願いはほとんどないくらい。いつものコンビニ、朝6時甘さ控えめの缶コーヒー買って、食べ飽きたサンドイッチ、yeah。 ありがとうございました。